さんです。ありがとうございます。どうもどうもありがとうございます。エビから来たよ、お便り。すごいな、地中海の、ね、あのエビ食べたいって言ってたもんね、ここは。美味しそうだね。あやねるいのりん、こんにちは。こんにちは、いのりん。どうやら、アニメご中佐の打ち上げが行われたそうですね。そうですね。ひとまずお疲れ様でした。噂によるとリエションが爆笑な景品を引き当てたそうですが、一体何を当てたのでしょうか。どんな雰囲気の打ち上げだったのか、いろいろお聞きしたいです。ありました。にゃ、先日あった。打ち上げありましたね。そう、私は実はちょっと途中で抜けてしまったんだけれども、そうでまあビンゴ大会があったりとか、うん、あとあのあビンゴじゃないな、普通にボックスから引くくじ引き抽選かな。うんうん、とあとね、ティッピーケーキが出てきて、いいなー。そう、私それ入党した。嘘。そう、チノガーっていうことで前出て。それさ、私さ、いたらさ、初めての共同作業ができたんちゃう？あ、そうじゃない、ここはチノで。怒ってる怒ってる、おこです、おこです。そうそうそう、そんでいいそれやって、うん、すごかったので、それ切って、まあ、みんなで食べつつしてて、うん、まあ、プレゼント抽選会です、うん、わーってなって、うん、で今回ね、うん、メインキャストの皆さんがすごく当たったの、うん、いいな。そうなので、まあアイネル帰っちゃったから私託されて、うん、うん、そう、猪之助に託した、番号をやったんだけど、最終的にね、かすりもしなかった。やめろよ、本人の前。アイネルの番号がね、かすりもしなくて。本人の前で最後か。下手くそか。おえつが下手くそか。そう、そんで、まあ、そんな中ね、ユニークな商品もたくさんあったんだけど、うんうん、それで、まあ、うん、ひときわちょっと異彩を放った商品があって、これ誰当たるんだろう、ププーみたいにみんな思ってたら、おうおう、リエーションが、うん、あれ、それ私ですみたいになって、おうおう、言ったら、うん、あのね、イヤースコープっていう商品名で、イヤースコープ、そう、それだけだとまだちょっとわかんないじゃん、うん、でその使い方としては、うんうん、そのね、イヤースコープを手に取り、うん、要するに耳かきなんだけども、あ、耳かき、ね、耳の中にそれを入れます、うん、そんでそこ あの USB ケーブルみたいなのがつながってて、うんうん、それをパソコンに挿します、うん、そうするとそこのパソコンの画面に自分の耳の穴が映るっていう、え、めっちゃいいじゃん。そんでしかもライトでこう照らして、うん、あの撮影ができる。何それ。超欲しいじゃん、医療器具じゃん、普通に。あ、なんかここら辺パシッてやればスクショが取れちゃうという、うん、やば、あのとってもね、異彩放ったグッズがあって、それが当たって、でそれでね、まあみんなでそれ、うん、ちょっとリエーション当たったし、みんなこう、うん、使い勝手どうかでみんな買うかもしれないから、そうだよね、早くレポートしてねみたいに言ってんだけど、ね、まだね、来ないのよ。なんでみんなリエーションの耳のスクショ待ってんのね。そうそうなの、だから、うん、なんかね、ずっと言ってんのに、うん、だから そろそろ使ったらみたいなの流してんだけど、うん、もうちょっとしたらねみたいな感じで、ちょっとね、濁すんだよね、リエーションで。なんでなんだぜ。ちょ、言っといて。あ、さっきちょっと6件 LINE の着信があったから好きすぎLINE の着信あったから、ちょ、言っといて。ちょっと言っとくわ。私も言うけど、でも挟み撃ちで、ね、多分言っていけば、そんなことよりスクショよこせって言っておくわ、うん、耳のスクショをよこせって。あ、言っておきます。言っといて。わかった。そんなわけで、まあ、楽しいね、打ち上げだったんで、ちょっとアヤネルが番号かすんなかったけどもなんで掘り返すんだし。あ、私ね、何もらったの、あのね、すごいの、すごいの、私あのマネージャーさんの番号と自分の番号持ってて、うん、最初マネージャーさんの番号で図書券が当たって、うん、で私ね、金券がすごく当たるのでかい商品は全然当たんないんだけど、金券が当たって、で最後ラストワン賞みたいのがあって、うん、商品券ですってなって、でここはじゃあメインキャスト一番手、ここはいないからチノでって言って、まあ、ボックスからこう引きます、うん、で一回引いたらいなくて、その番号が、あ、いないって言って、じゃあ次もう一回引きますって言って引いたら、あ、やべえと思って、それが自分の番号だったの。すごい。そうで、私それ捨てようと思ったんだよ、一瞬。あっ、あ、出来レース説がね、なかったっすね。そう、なんかそうそう、だから捨てようと思ったんだけど、なんかみんな、いや、いいですよ、いいですよって、待ってますねみたいなこと言って、おうおうおう、商品券、え、そうでしょ、当たっちゃって、それそれさ、あ、書く？ちょっと待って、3分の3ちょうだい。3分の3 全部や全部じゃん私が頭弱いからって3分の3で一瞬、うん？と思ったけど、あとちょっとだったのに、危ない、全部じゃんそれてか、額も分かっちゃった。いや、そんな、あ、3分の1、3分の1、3分の1ダメダメ、イノスケ、私、ラジオに、ダメ、私 Wii U 買うんだから、 Wii U でマリオカートするんだから、ダメ。
それ買ってあげるからさ。え、全部ちょうだい。優しいな。全部なくなるけどそれ買うと。高いからゲーム機。いや、そんなわけで、まあ、プレゼントもたくさん当たったし、うん、楽しい打ち上げでしたよ。楽しかったですよ。そうそうそう、なんでちょっとアイドル帰っちゃったけど、うん、その後みんなでね抽選会したりとか、うん、今後も頑張っていきましょうみたいなのもあったりで、うん、そうだね、うん、楽しい打ち上げでした。楽しい打ち上げでした。私の思い出としてはあれかな、あのご飯の列に並びながら、あの早見さんとあの食べ物しりとり、沙織さんと伊之助と私の3人で食べ物しりとりをするっていう謎の謎だよね。謎だったね。レアだったな。沙織さんの声、なんか声でなんか、うん、うーんみたいなそうだなみたいな、なんかお茶漬けみたいなたまんない、たまんねえたまんないのお茶漬け最高最高はい、そんなわけで楽しかったです。